梅雪総晴海高校、一章。梅雪三分白、雪客梅一段香り。ゆう梅あ雪不正神、ゆう雪あぞく両人。日暮れ茂る天また雪、預かり梅咲く10分春。無一人エンド小エンド無に一人エンド二小エンドイクスプレイン一人、人のこと。二小、する、列をひべる。トランズ早春の王者のよう梅と雪は、どちらとて散らない。これをた一葉をちいてはひべようとする。がまりかねる。ただただ梅の白さは雪のそれには3分ほど及びばぬけれども、雪の方は梅のような清しらかな香りりをしないのだ。しかし、梅だけあって雪がなければ梅の異性格をアップすることができず、一方雪があってがなければ人もいさを俗に楽ちやすい。夕日が西に国子の置いた。あたかも氷でした雪は梅とも将棋しく、春の姿を広しでしたのだ。あぷれ普通のものとってなかなか面白い。梅も雪ももともと冬の終わり春の初め目の見られる系物であるが、梅の美化な香りりのことと、雪の真っ白さとて、社の批判できるものではない。しかし人はそれにまた列を埋めようとする。もごにはやはり梅雪それぞれれたところあったとしかこといがない。さて、人の本意配置どこにあったろう。なるほど、梅雪の友存こそ春が一びしくなるのだろう。殺しかのすべては生存在してこそ、がある。人もそうである。みんなは転ぶんのできることいっぱい努む力すれば、世の中はどんなに良くなるのだろう。ライター作る者梅は、壮大の人、生涯派不明。